はい、おはようございます。ムカケです。今日もね、朝からめっちゃ天気がいい。こんな感じ。はい、でね、今日はね、ダヴィンチリゾルブのトランジションに関するパックっていうのをね、紹介しようと思います。でね、トランジションに関しては以前も紹介したんですけれども、あれをね、紹介した後、結構似たような業者さんからね、これもレビューしてくれっていう依頼が5件ぐらい届いて、その中でね、一番使えるなと思ったものを今日紹介してみようと思います。もう気づいたらいつの間にかユリカマメもいなくなってる。しかし鳩はいる、鳩はいる。はい、こんにちは、ムカゲです。ということで、今日はダヴィンチリゾルブのトランジションを紹介しようと思っています。で、あのね、これオープニングでも言ったんですけれども、今からだいたい2週間ぐらい前に、これはね、実費購入した、トランジションを、紹介したんですけれども、その後ね、多分ね、同じような業者さんだと思うんですけれども、そっからね、ほんとね、一気にね、4件か5件ぐらいの、レビュー依頼っていうのがあって、トランジション専門の動画を作っているわけじゃないんで、いつも紹介することはできないなと思っていたんですけれども、その中でね、一番こう使い勝手がいいかなっていうのを、やっぱり全部ね、断るのはちょっと気が引けたっていうのもあって、一つピックアップして、今日紹介しようかなと思います。で、今日紹介する、トランジションなんですけれども、こちらのトランジションズライブラリーフォーダヴィンチリゾルブっていうもので、お値段はね、ちょっと39ドルっていうので、前回紹介したものよりかは高くはなるんですけれども、使い勝手で言うと、明らかにこっちの方が良かったです。で、何がいいかっていうと、前回紹介したトランジションっていうのは、これよりも値段が安いんだけれども、だけど結構、トランジションっていうのがしっかりと作り込んであって、いろいろ後から手を加えることっていうのもできるようなタイプのトランジションだったんですけれども、そのトレードオフの部分として、フュージョン機能がね、かなりね、重いんですよ。デスクトップ PC なんかではちゃんと再生できるんだけれども、僕がこうやって今この部屋で使っているような MacBook Pro なんかでは結構重くて、それがね、そのトランジションっていうのが駒落ちしてしまうっていうようなことがあったんですけれども、今回ね、紹介するトランジションっていうのは軽いんですよ。すごく扱いやすいで、扱いやすいし、一個一個のトランジションのクオリティっていうのも高かったんで、今日はね、こちらの方をざっと紹介してみようと思います。で、実際にそのプロモーションっていうのを見てみようと思うんですけれども、今もここにもガンガン出ているトランジションっていうのが使えるものなんですけれども、こうやってね、クリップごとに簡単に持っていけるんですね。はい、あとフレームレートごとにも分かれていて、このようにね、プレビューが軽いんですね。あとラットもあります。で、こういったスピン系ですね。あとこういうね、ワイプ系のオブジェクトっていうのもあったり、あとライトリークだとかグリッチっていうのもついていて、一通り使えるかなと。で、そうで、GoPro なんかにね、結構向いてるかなというふうに思いました。で、実際にね、今から見ていこうと思うんですけれども、このトランジションをインストールするときに、手順としてね、前回もそうなんですけれども、だいたいトランジションっていうのはダヴィンチリゾルブの、トランジションなんかが置かれているファイルに突っ込んで、でそれをエフェクトライブラリの中から読み込ませるっていうのが大体のトランジションなんですけれども、これはそういうインストール方法じゃなくて、プロジェクトとして一体読ましたものをその後ね、パワービンとして扱うんですね。使う時っていうのは、このエフェクトライブラリからビデオトランジションっていう風にして入っていく従来のやり方ではなくて、メディアプールからパワービンのところにこのトランジションっていうのがあって、こういう風な形でね、エフェクトライブラリに行かなくてもパワービンから直接指定できるっていうのがいいところで、でトランジションもね、 23.976、24、29.970、30、50、60っていう風に、フレームレートごとに分かれていて、僕の場合は 23.976 を使っています。
で中に入っているのは全部同じなんだけれども、でこのようにここでカテゴリー分けされていて、フェードだとかグリッチだとかっていうのがあって、もうね簡単なんですよ使い方っていうのも、まあ、例えばズームインっていうのを入れようと思うと、これをクリップの上のところに持っていけばこういう感じでね、今分かりました。これ軽いでしょ。これあのトランジションとか使ってる方は分かると思うんですけれども、あのこの点結構重いもんなんですけれども、あのすぐ何もキャッシュも作らなくてもすぐにこういう風なズームトランジションっていうのができるということになります。で、ね、こういう風にざっくりとズーム以外にも、まあ、グリッチだとかっていうのはこういう感じですね。こういうあのいわゆるノイズ感ですね、ノイズとかバグっぽい感じの、そういった効果っていうのを、まあ、加えられたりですね、あとまあズームインズームアウトとかスピンだとかロールですね、そういうふうな、まあ、各種結構いろいろなものがあります。あの前回紹介したあのこういったねズーム、例えばまあサークルズ、こういったものっていうのはクリップ間の間に入れるものなんですね。で入れた後ここからインスペクターからですね、いろいろトランジションのところで長さやフレーム変えたりですね、アングルとかも変えたりですね、ここからいろいろと編集できたんですけれども、そういった機能はないんですね。これにはもうあのその分あの簡単に扱えるっていうか、もう本当ドラッグ&ペーストで重ねられるっていう、それがこのトランジションの、まあ、いいところですね。これで、ね、まあ、トランジション以外にも、まあ、ライトリークなんていうのもあって、ここにねあの僕がこのカットに僕ライトリーク、このブルーワイプっていうのを使ってますけれども、こういう感じでね、この木漏れ日みたいなものをつけられるんですね。他にもいろいろパステルなんかソフトワイプ、こういうのを選ぶとちょっとこう淡い感じの光っていうのを足すことができるんですね。この辺もね結構面白いです。この辺も、ね、使いやすいです、ライトリークも。あとね他にもねこのオブジェクトっていうのがあって、これもね結構面白くて、あの実際には僕ここでこのシーンで使ってますけれども、ちょっとカットが変わるようなところでね、こういう風な、今分かりますか、こう車がこう走ってるんですね、こうカットが変わるところでヒュッと、でこういう横切るようなものっていうのが、例えばバスだとか左から来るのか右から来るのかっていうのでいろいろあったり、これだけがずらーっとあるんですよ。あのアンビュランスだとかビートルだとかポリスカーもあるし、マッドマックスなんていうのも、これ使ったのはマッドマックスですけれども、そういうのがあったり、あの車以外にもボールですね、バスケットボールだとか、こういうふうにこういうのはね、こう場面がこうカットが変わるときなんかには結構面白いですね。はい、あとアザー飛行機とか、あとヨットもありますね、こういう、うん、ヨットだとか、こういうのはね結構あのギミックとしてはいいですよね。でとにかくね軽いんですよ。であとこういう風な、で今オープニングにこういう使ったのはグリッチですけれども、これにもね VHS 風、これなんか VHS 風のねものだったりだとか、他にもバッドシグナル、こういう風なノイズっていうのを付け加えることができて、この辺がね全部バーッとまとまってるっていう感じですね。で他にもねラットもありますよ。ラットも僕はもうラットは全然使いませんけれども、こういう風にたくさんラットもあります。あとはね嬉しいのがこういうサウンド系ですね。サウンドも約250個の特殊サウンドっていうのがついてますね。まあ、なのでダヴィンチリゾルブって例えば競合するアドビのあのプレミアプロなんかと比べると、こういったねこうギミック的な編集っていうのが、まあ、苦手というか、やろうとすると前回紹介したトランジションのように結構重いフュージョンになるものが多いんですけれども、今回紹介したこのニトロズムトランジションズっていうのは気軽に簡単に扱えるっていうのが、まあ、特徴かなというふうに思います。ただねその分
あの前回紹介したものと比べると確かにこう編集体制みたいなのは低いんですけれども、本当にもうこうやってトランジションを選んでそれをその置きたい場所の上にポンとドラッグ&ペーストすればこのように簡単にこういった効果っていうのができるんで、まあ、カットの切れ間とかにはねこういったねカットの切れ間とかにはこういうズームだとか、ここはズームかけてますけれども、こういう風なものであったり、あと逆にズームアウトとかこういったねシーンの切れ間なんかにサクッと使う分には結構いいんじゃないでしょうか。あとね、でこういう風なライトリークなんかもありますからね、なのでね結構軽いトランジション集っていうのを求めてらっしゃる方にはこのトランジションズライブラリーっていうのはおすすめできるかなというふうに思います。はい、ということでね、今日はこのダヴィンチリゾルブの、これよく名前がねよくわからないんですけれども、トランジションズライブラリーフォーダヴィンチリゾルブ、ニトロズムトランジションっていうのかな、を紹介しました。これまあ39ドルっていうことでね、約まあ4000円ちょっとまあかかりますけれどもね、ダヴィンチリゾルブをね長く使おうと思うんだったら、まあ早い段階から導入するのもありかなというふうに思います。で前回ね紹介したまあトランジションとの比較になると、こっちはね簡単 でなおかつ軽いトランジションということになるかなというふうに思います。でね、僕自身もこれあの2つっていうのは前回の僕実費で買ってるっていうこともあって使い分けていこうと思うのは、例えばまあノート PC なんかで、簡単にサクッと出先で、編集したいっていう場合は今回紹介したこのトランジションズライブラリーなんかが、まあ、軽いっていうのもあって使いやすいですし、デスクトップ PC なんかで、まあ、がっつりとちゃんとまあ編集してトランジションなんかもフレームごとに確認しながらやろうという場合は、まあ、前回紹介したトランジションの方が後からね結構手直し等もできるということもあって、まあ、そういったね使い分けが望ましいかなというふうに思います。はい、ということでね、ちょっとレビューしてて恐縮ですけれども、概要欄にリンク貼っときますので気になる方はぜひチェックしてみてください。はい、ということで、このチャンネルではこういう感じで、動画編集に関することなんかをね、まあ、中心にというか、まあ、それだけではないんですけれども、まあ、いろんなことを題材に動画作ってますので、もし気になる方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは秋はこの辺で、おもかげでした。